どうも、毎度おなじみ、ゆうご .tv です。お届けするのは、私、佐久間ゆうごでございます。本日も、おすすめの本、目次読み、こちらをやっていきたいと思います。本日紹介する本は、こちら。でれん。究極軸。校訂千人。ダンサーの本ですね。たった一つを極めるだけでビジネスもうまくいく。ソフトバンクのペッパーチーム加入も話題。出演、振り付けしたユニクロの CM、ユニクロックで世界三大広告賞を制覇、グラミー賞歌手ミッシー・エリオットの MV に特別出演、ゴッドタレントアジア版で初のゴールデンブザーを取得。世界的ダンスアーティスト、校訂千人が運のつかみ方を初めて語る。9つの習慣、続ける、指導する、感じる、感謝する、想像させる、収める、夢を描く、心躍る、つなげるがチャンスを広げる。誰でもできることを誰も真似できないくらいやれる人間は必ず成功する。気になる中身、目次の方を読んでいきたいと思います。究極軸、パート1。続ける。グラミー歌手になる。サングラスは外すなら帰ると言えた自信とこだわり。どんな地道なものでもやり続ければ、極めれば派手なものに、派手なものを超える。全然違う。難しいんだよ、このカメラに映しながら読むの。どんなメンタルの時でも続けられる仕掛けや仕組みを作る。パート2。指導する。3年で3000万円の借金返済。考え動けば必ず解決できると確信した。不採用になったペッパー開発のプレゼン。それが次のチャンスを生む。投資、ジム・ロジャースの生き方に共感し、会うためにやったこと。パート3、感じる。いじめていじめられて、後悔と痛みが僕のアンテナを変えた。直感を信じて選んだ新メンバー、その直感の後に何をするべきか。パート4、感謝する。親への感謝は自分の傲慢さに気づき、成功し続ける原動力になった。敬意と感謝を忘れたとき、アウトプットは安っぽいコピーになる。仲間への感謝。それがなければ活動は大きくならない。想像させる。完全なのがベストではない。欠けているからこそ価値があるの方が多い。人は謎があるものほど気になってしまう。だから僕は謎を作り続ける。なぜ定番になったものがヒット商品に変わるのか。そこに改善能がある。パート6、収める。本を読めば読むほど成功のかけらが集まり、先人の味方にできる。お前のはダンスじゃないと言われた。気にも留めなかった。毎日欠かさない20分から30分の瞑想。上から自分を監視する。パート7、夢を書く。夢という大きなランドマークがあれば迷わず前に進める。夢が叶った瞬間を強く具体的にイメージすると目にする情報が激変する。砂漠で砂は売れない。アメリカで勝つために自分らしさを貫いた。パート8、心躍る。毎日の習慣で究極軸を作り上げる秘訣は楽しむこと。気に入ったものを身につけ、心が躍るのであれば、そんなに安い投資ではない。パート9、つなげる。何かができることになったら、別のものをつなげて、新しい価値を作る。先人から受けたバトンを、次の世代につなげていくと、自分のスケールが飛躍する。の、パート9までですね。目次が。はい。ということで、ぜひ、こちらの本、気になった方は、読んでみてはいかがでしょうか。Amazon などで買えます。それでは、本日はこの辺で、ドーン！